はい、皆さんこんばんは。本日はですね、ノースイーストのステン M2 新カービンをご紹介したいと思います。購入のきっかけになりますけれども、私は二次大戦の銃器が好きなのは以前もお話ししていますが、このステン映画のですね、史上最大の作戦、見えますかね、こちら私何度もこの映画見ていますけれども、この映画の中でですね、イギリスの空挺部隊が使用しているのが多分ステンだと思うんですね。でこのシーン非常に印象的で、横にマガジンが入っている独特なフォルムと、これを左手で持ってですね撃つ射撃姿勢がですね、とてもかっこよくてですね、ちょっと好きな銃というふうに思っていました。横にマガジンを刺すので、この形状からそのガス風呂は厳しいのかなと思っていたところに、今回ガス風呂で発売されたというところもあって、こちらを購入してみました。まず手にした印象になりますけれども、非常に重いです。こちら簡単な形状で作られているように見えて、すごい細身な感じがしますけれども、これだけで3キロ以上あってですね、見た目とのギャップを感じます。ほとんどが多分スチールパーツでできているという形になっていて、鉄以外の余計なものがほとんど使われていないといったこのフォルムですね。これは非常に印象的に感じました。あと刻印もですね、結構入っていて、見た目は非常にいい印象であります。それでは各部見ていきたいと思います。はい、まずマズルになります。こちら9ミリ弾を使用するマズルだと思います。こちらマズルというかですね、アウターバレル丸出しの形状になっているのかと思います。はい、ハンドガードというかですね、これヒートガードという形になると思いますが、こちらは円形の穴が開いています。はい、マガジン挿入口の刻印はですね、こちらに書いてあります。ステン M2 という刻印が入っている形になります。あとですね、こちらがマガジンキャッチになっていて、こちら非常にですね、やりやすい感じになっています。はい、あとマガジン挿入口になりますけれども、こちら可動式になっていて、このラッチをですね、手前に行くと回る形になります。はい、このように下向きにすることが可能になります。この通りにですね、下に向けておくと、こちらが、全く閉まる形になるので、ほこりとか入ってこないので、保管するときはこういう形の方がいいのかなと思います。はい、こういったですね、接合部分、溶接した跡みたいなのもですね、非常にうまく表現されています。はい、こちらがセレクターになっていまして、こちらのですね、手前側に押されているとフルオートで、こちらを向こう側に押すことでセミオートの切り替えが可能になります。はい、トリガーはこのようなストレート形式になります。トリガーアプルはですね、ちょっと重めかというふうに思います。はい、こちらがチャージングハンドになります。こちらは非常にですね、引くのは楽な形になります。あとですね、トリガーを引くと前に戻る形になります。はい、あとですね、マガジンを挿入する際などはこの通りですね、上に引っ掛ける形に可能になります。でマガジンを挿入してこのポジションで、待つという形になります。はい、こちらがエジェクションポートになります。まず先ほどのようにポートを引くとこのように中が見えるような形になります。はい、あとこちらはグリップになりますが、グリップはほとんどないに等しいですね。こんなような形で薄い形になっていて、これは非常に持ちにくいというふうに思います。はい、こちらがマガジンになります。装弾数はですね32発形になります。でこちらもですね、この通りスチールでできている形になります。はい、それではですね、通常分解というかですね、簡単な分解をしてみたいと思います。まずストックですが、ここのボタンを押してですね、ストックを下に引くとですね、この通り簡単に取れる形になります。
ちらストックもですねスチールですね。はい、それでこちらのですね、こちらを回しながら抜くとですね、このようにこの部品が取れます。そうするとリコイルスプリングが取れる形になります。でボルトはですね、こちらまで引っ張っていっていただいて、でここ、チャージングハンドルですね、抜き取ります。はい、そうするとボルトがこの通り抜ける形になります。はい、先ほど取ったボルトになりますが、これは軽いですね。ただこれはスチールじゃない形になります。ただですね、先ほど押さえてたこの部品はスチールパーツになります。はい、あとバルデを取るにはですね、こちらをですね、先ほどの通り引っ張って回していただきます。そうするとですね、ヒートガードをですね、この通り回せる形になります。この通り抜けます。そうするとですね、バレルが抜ける形になります。はい、こちらがホップパッキンとチャンバーの中身になりますね。はい、でこちらアウターバレルもスチールになります。でヒートガードもスチールという形で、ほとんどがスチールパーツという形になります。はい、あとホップ調整はですね、こちらで行う形になります。はい、全体の感想になりますけれども、とにかくマガジンを横に刺してですね、そこを握りながら銃を撃つというこのスタイル、とても気に入っています。作りは非常にシンプルなんですけれども、先ほどお見せした通りですね、スチールパーツてんこ盛りで、合合性は非常に高くてですね、チープな印象はないですね。あとリコイルも結構あってですね、マガジン結構温めて撃ったらですね、初速も90台は出ていたという形です。リコイルの感覚はトンプソンと近いと思います。ボルトが前進して後退するという、通常のリコイルとは違うのが感じられます。あともちろんですね、命中精度はちょっと期待できないかなと。実際フルオートですね、こまめに撃って相手を倒すというような銃なのかなというふうに感じました。あと実写してみてのですね、不具合ですが、これは個対策かもしれないですけれども、このちょっと寒い時期に実写したので、マガジンはですね、温めないとまともには動かないというのはありました。あとですね、マガジンリップのところですね、こちらの部分ですねがですね、ちょっとせり上がってくるような感じがあって、一旦ちょっとマガジンちょっと分解してですね、ネジを締め直したといったこともありました。通常ですね、温めずに打つと、温めてもちょっとありましたが、やっぱりガスが吹き出してですね、ちょっとまともに打てるのが半分半分ぐらいだったかなというふうに感じています。ただですね、空打ちで打つとこれが調子いいんですね。セミをフルも問題なく打てました。ちょっと原因はまだわからないんですが、マガジンの弾を押さえるリップがちょっと狭すぎるのかななんていうのもちょっと感じました。あとリコイルスプリングが結構弱いんですね。ボルトが前進して発射する構造だと思うので、マガジン結構温めすぎちゃうとですね、逆にですね、何も反応しないといったことも結構ありました。だからリコイルスプリングと、あとハンマースプリングっていうんですかね、ちょっと内部構造ちょっと分かってないですが、そこら辺がちょっと弱めに設定されているのかもしれません。いい点というかですね、スチールパーツが多いということで、耐久性は期待できそうです。ただですね、このメーカーはちょっと新しいメーカーだと思うので、パーツの入手はですね、今後大変かもしれないかなと。いろいろ互換性のあるパーツをですね、ぜひ情報を今後入手していきたいなと思いました。あとですね、今後実写性能はですね、いろいろ打ってみてですね、改善したいというふうに思っています。見た目とかですね、あと空打ちをする分にはですね、非常に楽しいという問題ないというふうに感じました。値段もですね、そんなに高くなくてですね、あと私のように2次対戦のですね、銃器好きの人にですね、これはおすすめの一丁かなというふうに感じています。
先ほどお見せしました映画史上最大の作戦、こちら一度見ていただければそのかっこよさも共感いただけるんじゃないかななんていうふうに感じています。はい、それではですね、この後実写シーンもございますので、よろしければそちらもご覧ください。
はい、最後までご視聴ありがとうございました。またお会いする日まで。さようなら。